仕事に対してのそういう、まあ、自分なりのこだわりとか、うん、まあ基本的に恥ずかくのは興奮するだけだ、ね、ああそれは多いじゃないですか。恥ずかしいって思う気持ちって大事だよね、うん、自分の尺度ってどうなっちゃったの、うん、自分に投資したら絶対返ってくる年なのに、うん、あなたの俺はいつか確実にします。はい、どうもいらっしゃいませ、ナビです。ミヤです。今日なんですけれども、俺たちの仕事論。仕事論、仕事論、はい、偉そうに語らせていただきますよ。今までも、まあ他の動画で、はあ、俺は道具に対してのこととか、はあ、例えば前にやった愛用品紹介のハサミのところでも言ったけれども、例えば自分の身の丈に合ってないかなっていうぐらいいいものをとにかく使ってみるとか、うんうんうん、あとは消耗品はケチらないとか、はあはあ、だから仕事に対しての、うん、そういう自分なりのこだわりとか、そう、そういうものってやっぱり誰しもあると思うんですよ。ミラ、うんうん、はなんか仕事に対してあるポリシーないもんな。ないです。ないんか。ないんか。いや、あります。なんか、うん、なんかある。ポリシー。うん、じゃあこれは自分はもう一個しかなくて、うんうんうん、あのお客さんに恥をかかせない。あ、これに尽きる全てのことが。はははは。うん、まあ、自分で恥をかく分にはいいけれども、そうそうそう、お客さんに絶対恥をかかせない、もう これだけですね。これが全部あの自分らの仕事につながってきてるんで、うんうんうん、なんか髪型ね、うん、ちょっとでもしくじったらお客さん外行ったら恥かくし、うんうんうん、あと会話でも恥かかせたくないし、うんうん、お見送りする時もヘマしたら恥かかせたくないし、まあ、まあ、だから確かに、ね、そういろんなこと、これだけですね、俺本当に。ああ、なるほど。全部につながってくると思う。まあ、基本的に恥かくのが興奮するタイプだもんね。ああ、それは大いにありますね。変態だな。ないですよ、そんな。つくづく思うけど、ミヤって本当にド変態なんだ。俺、恥かきたくない人ですからね。ああ。本当はね。本当は本当は。あ、本当に、うん、あんなに興奮してるのに。母してるのに。母してるのに。今、俺、恥をかいていると思って。ド変態じゃないですか。うん、ド変態ですよ。でもそのぐらいの、そうですね、うん、まあ確かにその気持ち大事だけどね、うん、お客さんに恥をかかせないとか、うん、まあ恥ずかしいって思う気持ちって大事だよね、うん、なんか、うん、なんかそうだね、自分が何かできないことに対しても、うん、できないと恥ずかしいとか、うんうんうん、これ分からないと恥ずかしいと思う気持ちがないと成長しないからね、うんうん、まあ確かに、だからそこら辺恥をちゃんと感じた方がいいぜ。ああ、勉強させてもらいました。まあ俺は、ああ、まあこれ偉そうに自分が語ることじゃないかもしれないけど、うん、ずっと若い頃も、うん、から思ってるのは、ああ、自分と他人を比べる。ああ、よくほら最近の風潮でさ、うん、あんまり他の人と自分を比べちゃいけないとかさ、ああ、そういうのってあるじゃん。うん、ありますね。でも、まあ、これは俺の理論ですよ、うん。自分と他人を比べない以外に、自分の尺度ってどうやって測るの、うん、って思うんですね。だから、例えば、それが、だよ、もう本当、高校野球やってるような子が、うん、メジャーリーガーと自分を比べるってなったら、うん、いや、そこは比べない方がいいぞとかさ、うん、こうやって YouTube やってて、自分と例えばトップのヒカキンさんとかはじめ社長とかを比べて嫉妬するっていうのは、これ全く違う話じゃんか、うんうんうん、そういうのじゃなくて、自分と身の回りにいる人を比べるっていうのを俺はずっとやってるんですよ、うんうんうん、だから例えば自分よりも売り上げを上げてる身近なスタイリストを見て、くっそ羨ましい悔しいって思うんじゃなくて、こいつはなんで俺よりも売り上げ上げてんだろうとか、うんうん、どういうことやったらこいつみたいに売り上げ上がるんだろうとか、なんかひたすら自分なりに分析する、うんうん、その分析が正しいかどうかは分からないけど、うん、自分がやってないことであいつがやってることっていうのをよく見て、うん、ああいうことやってんだ、うん、あ、これは俺取り入れた方がいいなとか、うん、例えば売り上げで負けてもさ、うん、負けて悔しいって言ってるだけで話にならないから、うん、確かに、その相手を見て、なんか、あ、ああいうやり方あんのか、うん、あ、だから俺は負けたのかって思えるようになってこそ、なんか一人前な気がするの、うん、だからひたすら自分と他人を比べるっていう作業をずっとやってる。ああ。
とやっぱり自分のことすらわかんないよね。客観的にも見れないし、やっぱり自分の良さも悪さも人から言われないとわかんないところってあるし、うん、うん、だからミヤの変態的なところも俺がちゃんと言ってあげないとわかんないじゃんか、うん、そういうところもあるしさ、うん、やっぱり自分を測るにはやっぱり他人と比べる以外方法ってないでしょ。もちろん、うん、もちろん俺はそう思ってます。あん、多分あんまりもう自分とは桁違いのところと比べちゃって、うん、なんか精神的に病んじゃうとかさ、うん、鬱になっちゃうとかっていうのあるのかもしれないけど、うん、例えば俺がずっとやってたのは、うん、俺の友達にプログラマーのやつがいる、うん、そいつって今はそんなことないんだけどリモートだから、うん、昔すっごいブラックなところに勤めた時、うん、月曜に出社して、うん、土曜日退社なんですよ。あーやばいっすね。うん、つまりほぼ1週間6日間泊まり込み、はあはあはあ、缶詰なんですね、うんうん、っていうのを、まあ、なかなか強制的にやらなきゃいけないような状況で、うん、うわつれーなかわいそうって思うだけじゃなくて、やっぱり仕事して休みたいな今日行きたくねえなーって思う時も、うん、あいつ今泊まり込みで仕事やってんな、うん、とかって考えると、まあ良くも悪くも、うん、俺があいつよりもできないわけはないとかさ、うんうんうん、あいつができてんだから俺にもできるだろうとか、そういう風になんか考えて、うん、よし行きたくねえけど行くかみたいな、うん、そういう風に考えるようにはしてるかな。ほう、今もしてるかな、うん、やっぱり朝起きてもうちょっと寝てたい時ってあるんだ、うん、絶対に、うん、でもそういう風に考えるとなんか自然と起きれていけるようになる。あ、なるほど、っていう風に比べてるかな人。へ、うん、だからあんまり大きなところとは比べずに自分の身近にいる人と比べて、うん、なんか活力にする、うん、みたいな感じが俺の仕事論かな、うんうん、とにかく自分と他人を比べる、うん、そして自分に足りないものを補っていくっていう感じのことを若い頃からやってるかな、まあ、そう考えると結構ネクラだな。なるほど、まあ、基本的にはネクラだと思うんだけど、うん、ミヤはどう、その辺は比べる、俺逆に、うん、俺全然それないんですよ。ああ。他人がどうこうとか全然気にしたことなくて、なんか自分が良ければいい、自分が良ければ相手が気づいてとかそういうんじゃなくて、うんうんうん、自分の中で完結しちゃうんですよね。それができるのがでも一番いいよね、うん、きっと。だからね、まあ、朝もなんかあれ行きたくねえなとか、今日あれ仕事したくねえなっていう時とかも、うん、そういう自分の場合はそういうんじゃなくて、単純にそれに対して楽しいことばっかり考える、うん、まあ多分みんなそれが理想なんだと思うよ、うん、でそれでよし、うん、マジで多分それを加味して、うん、あんまり他人と自分を比べるなっていうことを言うんだと思うけど、うん、それができる人ってでもなかなかいなくなる。分かんない、自分あんまもう自然に、なんだろう、本当他人とかどうでもいい。そう他人とかどうでもいいって思うから、あもうええわ今日休んでもあいやでもそれはそうにはなんないです俺。あならないんだ、うん、いや自然とそうなるのが一番多分理想だと思う、うん、ただ俺は元来怠け者なんだ。とにかく怠けたい、とにかくサボりたいっていう意識は昔からあったの。あ常に、あ俺もありますけどね、常にサボる理由を考えてるっていうのがあったから、やっぱりそうやって自分でなんか考えないと、うんうん、どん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 怠けていくと思うんだよね。あそれもあってね、自分の意志が弱いから他人と比べまくるっていうのがあると思う、うん、あの技術とかは結構あれですね、あの人こんなこともしてんだ俺も試してみようみたいな、そういうのありますけどね、うんうん、その意識はやっぱり仕事する上では大事なんじゃないかな、うんうん、とにかく自分と他人を比べて自分に足りないものを補っていく、うん、やっぱり人前じゃんこの仕事、うん、いや人前はっきり言って、俺なんだろう、趣味とかで絵とかも描くんですけど、うん、やっぱほとんどのことってやっぱ真似しないと上達しないし、いやもう真似し尽くした最後にオリジナリティっていうものが生まれてくるじゃん、絶対に。ほんとできないやつに限って、うん、あのオリジナリティとか言ってんすよ。そうそうほんとそれってお前基本もできてないのにオリジナリティもクソもねえだろって、それ結構あって、そうそう、オリジナリティは履き違えてるやつだけだと思う。オリジナリティの土台にすら立ってない。そうだから、それも通じるもので、人と自分を比べて、人のことを真似しまくって、
いろいろやった挙句に自分らしさっていうものがそこに出てくるようになるから、うん、そうそうそう、はっきり言ってオリジナリティなんて人前の延長ですよ、ね、うん、俺もそう思う、うん、絶対に、うん、だからできないうちは、結果が出せないうちは、うん、とにかく人の真似をしまくるっていうやり方で俺は正しいと思うんだよね、うん、そっからちょっとずつちょっとずつ、あ、こう変えてみようかなって、うん、俺こっちの方が好きなんだよなみたいな、うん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 、この人のこれはすごくいいけれども、うん、まあ、ちょっと変えてみようとか、うん、そういう感じで多分それがゆくゆくはその人のオリジナリティって呼ばれるようになっていくんだよね、うんうん、でまたさらにそれを真似する人が現れてみたいな、うん、で最終的になんか戻ってくる人、戻ってくる、もうそれカットでよくあるんですよマジで、うん、ほんと、あ、カットはよくあるね、よくありますよね、うん、ほんとマジで、うん、最終的に最終的にやって一番最初にもらった教本見て、あ、これが別途じゃん、でもそうなった時一周してるから理解度が全然違いますよね、そうなんだ、こういう経緯でこれになったんだっていうのが、うん、本当なんか字面とかじゃなくて、うんうん、マジ頭でわかるから、うん、全然違う、それがやっぱり前撮ったさ、はあ、修行動画で、はあ、ずっとセイムレイヤーやらされてたっていう話したけど、そこに通じてくるんです、通じてきますね、あ、だからこれやってたんだ、ずっと自分ができるようになって巡り巡って、はあ、今ここに来て、はあ、それでセイムレイヤーにしてはやらせすぎだ、やらせすぎミリターン必要かっていうところに来るんだと思うけど、だから仕事する上でやっぱ回り道ってめちゃめちゃ大事ですよね、うん、ほんと、うん、なんか仕事できるようになるのは近道でもいいと思うんですけど、うん、ただやっぱ回り道させた時にその後々10年経った時とかに結構差ができちゃうのかな、うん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 、間の修行してないから、うん、だからそれはもう今の若い人たちにね絶対伝えた方がいい、うん、とにかく人の真似をしまくってみ、人真似なんてやだなんて言ってないね、まあとにかくじゃあまずやってみなよ、うん、人の真似して真似して真似してそっからだから、うん、まあ、だって結構ほら若い人で自分のやりたいことが見つからないとかさ、あれほんとマジわかんないですよね、俺もマジわかんない、やりたいことがないって、だって生きてりゃやりたいことなんていっぱい出てくるじゃないですか、うん、マジわかんないです俺、ではっきり言っておきますけど、やりたいことなんてできないですよ、はっきり言って、だって美容師の世界だって、うん、みんななんか一昔前だけどブームだった頃、うん、憧れで入ってきて現実見て、あ、違うわ、あみんな、なるほど、そういうことっすね、キムタクのドラマとかさ、それからカリスマとかそういうものを見てさ、うん、うわかっこいい、ああいう仕事したいとか、ああいうのに憧れるとか思って入ってきて、うん、ああこんな感じなんだ、全然ちゃうわ、うん、そういうもんだからね、うん、やりたい仕事なんてないですよ、まずやってみてでしょ、うん、まずやってみてから考えましょうっていう感じで、うん、何でもだって今もう大人のニートが日本だけで何十万人いるっていうじゃん、うん、もう成人して、うん、成人した無職ですよね、うん、無職、うん、いやもったいないぜ、もったいないですよね、クラスの時間俺にもういろいろやるわ俺、そしたらだから1日短いっすもん、マジで短い、あ、1日短いし、その1日にやりたいこと山ほどある、うん、うん、くれ、その寝っ転がってる時間俺にくれ、もう俺もういろんなことやる、もう編集もやるし撮影もやるし、そうっすね、もう店のこともやりたいし、もういろいろ時間が足りない、時間が足りないって言ったら、うん、ちょっと似たような話になってくるんですけど、うん、あの全然これは否定するわけじゃなくて、うん、俺ソシャゲの課金がマジ分かんなくて、何十万とか、俺も全然分かんない、しかも、まあ、お金持ってる人ないんですよ。ほんと、二十歳とか、なんか19とか、うん、ほんとそこら辺の、あんまお金ないのに、うん、自分のほぼ大金、だから全額給料使ってしまうとか、やつ、うんうん、だってその時代って、うん、だって自分の勉強代に使った方がいいじゃないですか。うん、自分だったらね、仕事の講習だとか、うん、あと道具買ったりだとか、うん、いろんなね、自分に当てる投資が、あの、ね、効果、自分に投資したら絶対返ってくる年なのに、うん、なんでそれを、うん、ソシャゲとか、まあそれ、その人の価値観だからね。まあね。いいと思いますけど、マジもったいねえなんていう人、いるんですよね、結構ね。生産性がないもんね。そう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 。例えばそれをさ、なんかにアップロードしたりとかして、うん、それで、そのためにやってるっていうのがあったら、全然理解できるんだけど、うん、全く生産性がない課金。うん。俺もあれは理解できないんだよ、ね。あれで、ほんと。でも金がそれはたくさんあればいいっすよ。うん。うん、まあね、本当に親がすごい金持ってる、そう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 、それだったら全然、うん、ただ親が金持ってたとしても、あなたの親はいつか確実に死にますそれで遺産がたくさん入るっつっても、
そんなに優しくないです。日本って厳しいですから。相続税ってごっそり持ってくるから。本当マジでね。うん、もう何億ってない限りはごっそり持っていかれるから、うん、もうこれだけ親が金持ってるから遊んで暮らせるなんて人はほとんどいないです。うん、そうなった時あなたはついに自分でいろいろ考えなきゃいけない時が来るんですよ。うん、それが俺は楽しみだ。その時が来るんです。もういいっすよ。今どんどんソシャゲに課金してみ、ガンガン使っちゃえ。それでそうなったあれ最後にたどり着いたところであなたがどうするかですよ。うん、問題は。どうして自分に課金すりゃいいね。自分に課金すりゃいいのに。自分に課金したら。そう。もっとね、もっと早くから自分に課金しときゃよかったって思う。あ、今あの頃の時間帰ってこねえかなって思う。ああ、いや思いますね。うん、あでもか、いやでも思ってもな、十分頑張ってた。だ修行、だって20代の記憶って、うん、修行と帰って、うん、そのちょっとの時間で、うん、全力で遊ぶじゃないですか。うん、時間がどれだけ大切かがやっぱり、はあ、こんなこと言うってことは俺たちもおっさんだ。おっさんだ、おっさんだ、おっさんに分かってんだろうな。ただね、うん、今見てる皆さんもね、そのうち思いますよ。うん、今多分若い人はね、うん、いや時間なんて腐ることあるから、うん、1日24時間長いって思ってるって、ね、くっそ短いって思う。俺ね、くっそ短い、ほんとくっそ短い。気づく、いつか気づく。でもそう、多分そうなってからなんでしょう。俺も若い頃一日短いなんて思ってなかったもん。どうっすか。うん、若い時からちょっと思ってました。いや、そう、でも遊ぶ時間が足りないと思ってたわけですよ。うんうんうん、はい、それもあるけども、うん、もう仕事しながらまだまだ時間あんだとか、早く過ぎねえかなって思ってたけど、今全然真逆。あ、あれもやんなきゃいけないし、これもやんなきゃいけないのに、あれもう11時だみたいな。あるわ、寝支度もしなきゃいけないしみたいな。ある、明日に備えて早く寝なきゃいけないだろみたいな。ごめんなさい、もう仕事論からぐらいで最後は愚痴になったけど。でも多分俺たちと同じぐらいの年齢の人はみんな思ってるな。みんな思ってるでしょ。時間持ってほしい、時間足りねえって、うん、子供いる人なんて特にじゃないですか、結婚して。若い人なんてもう本当に今のうちに自分に課金した方がいいぞ、うん、もうソシャレに課金するのをやめて自分に課金した方がいいぞ、うんうん、有意義だ、生産性のあることを目指して、うん、否定はしないですよね、うん、否定はもちろんいいよ、うん、それをやっていて全然生きていけるんだったらそれがベストだと思う。自分のやりたいことだけやって、ただそうもいかないんであればやりたくないことでもやってみた方がいい。労働の厳しさが身に染みると思うけど、でもやりたくないことをやり続けてやりたいものにたどり着くでしょ、うん、きっと。そうですね、まあ、そういうまあ、自分のやりたい仕事に対してですけどね、それはね。いや、まだ俺たちも若そうだからそこまでたどり着いてないえ、でも社会的には中堅ですからね、もちろんね。まだ中堅、足一歩踏み込んだぐらいだよ、うん、まあ、うん、頑張っていかなきゃ、とにかく。そうだね、うん、まあ、そのね、今、いやいや仕事してる人もいるかもしれないけど、うん、自分の仕事論を持って自分の仕事にポリシー持ってやっていけば、うん、多分うまくいくようになりますよ、うん、俺も全然ポリシーなかったのに経営者になってんだから、こうやって確かにマジでって話だよ、うん、まあだから皆さん、とにかく今与えられた状況、そこでちょっと頑張ってみましょう、うん、ちょっとがいつまでか分かんないけれども、頑張ってたら間違いなくそれ見てくれてる人って絶対いるから、うん、そうなるとちょっと話が変わってきたりとか、うん、新しい方向に進めたりとか、うん、あ、これやってたからこっち行けんのかとか、うん、が見えてきたりとかするからね、うん、あ、たくさんあるの、それ、うん、そう、だからとにかく諦めないでください、頑張ってください皆さん、俺たちも頑張ってますんで、こう見えても頑張ってますから。じゃあ今日も高評価、それからチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、じゃあまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。仕事論とか語ったところでさ、うん、まだ俺が言っても中堅なんだよ。そうですよ、うん、まあお客さんに恥をかかせない、俺はもうこれだけ考えて仕事してます俺、ね、もう、はい、頑張ります。